西フリースラント諸島の位置、1、ノールデルハークス島2、リフェル島3、フリーント島4、リフ島5、エンヘルスマンプラート島6、シモンスザント島7、ロットメルプラート島8、ロットメローフ島西フリースラント諸島は、オランダの北海沿岸に、鎖のように連なる、島々の総称。その東は、ドイツ領の東フリースラント諸島である。なお、オランダでは、 フリースラント諸島全体をワッテン諸島と呼んでおり、本記事のような西側のみの呼び方は存在しないが、地理学上東側の東フリースラント諸島と対比する形で西フリースラント諸島と呼ばれる。西から順にノールデルハークス島、テセル島、フリーラント島、リヘル島、フリーント島、テルスヘリング島、アーメラント島、リフ島、エンヘルスマンプラート島、 スヒールモンニコフ島、シモンスザント島、ロットゥメルプラート島、ロットゥメローフ島、ゾイデルドインチェス島がある。ノールデルハークス島とテセル島は、北ホラント州に、面積の小さいシモンスザント島、ロットゥメルプラート島、ロットゥメローフ島、ゾイデルドインチェス島は、フロー人間州に、その他の当初は、フリースラント州に属している。オランダで、フリースラント諸島は、 週末の観光地として非常に人気がある。本土から定期フェリーで手軽に渡ることができ、特別なツアーも企画されている。島で最も好まれる余暇の過ごし方は、交通手段でもあるサイクリングである。フリーラント島とスヒールモニコーグ島では、定住者にのみ自動車の所有が許されている。ありがとうございます。